指導でございます。しばらくの間お付き合い願いたい。最初に皆さんにお伺いいたしますが、皆さんが体の調子が悪い、病院に2時間待って3分間診療となった、どういう反応をしますか？もう2時間も待ったんだよ、10秒ぐらいでさっさと済ましておけ、だってあんた方は専門家でしょ、どんなに本書かれたら急遽言われる。言いません。2時間待ったんだから10分、せめて5分でもいいから丁寧に見てくれませんかっていうのが普通の人で、今地球は我々にそう訴えて、人生50年、地球は50億年、人間の1年が地球の1億年、人間の1秒が2年半だ。ですから30年間一生懸命測って、なんか新しい理論をの元になる観測結果を出したといっても、わずか人間を10秒診察するしかできない。これで全てが分かると考えるのが大間違いですから、我々は自然に対処するときには俺たちは何も知らないんだということを前提にしていただかないと困る。まあ、日本人には特に1960年を境にして2種類ある、こういう本もある。この方はどういう違いを述べられるかというと、この年を境にして自宅で生まれる子供と病院で生まれる子供の数が逆転した。で、我々のその変化をもたらした大きなことはこれでございます。1960年を見て、ここから日本の所得がぐんと伸びていることがお分かりになる。それで、この1950年代、その頃の状態でございますけれども、50年代頃、日本の一級国道の舗装率が何パーセントぐらいだと思いますか？わずかに 4、5%、 かけたりいってない。そういうところでございますから、当然国道の通りの表面がガタガタになる。そうすると、この国道のここからここまではこの集落に行くも決まっております。その日になると、県の道路工夫がですね、古橋一本ついて寄ってまいりまして、一軒から一人出た人を指しにして、ここを掘れ、ここを埋めろ、この堀の草、そしてきれいにして帰ってくる。そして今皆さんは、一日出て働いてんだから、せめて50円でも日当もらえるんだろうと、お思いになるでしょうが、逆なんです。出なければ出不足と言って金を取られる。私は中学生で出ました。中学生の男の子の方が、めちゃくちゃおしゃべりしてるおばちゃん連中よっぽどよかった。だけど、なんと言われる、お前は中学生、中学生は子供、子供は半人前、だから半人前出不足をよこせって金を取られたのを、いまだに悔しく思った。体で税金を払った経験の終わりのある方、ここにいらっしゃいますか？とにかく、今から70年前の日本は少ないますし、でそれが変わったのは1960年だということをちょっとご記憶願いたいと思います。さあ、日本はですね、もうこれで見て分かるように、世界の平均の100倍も地震の起きていたすぎました。そして、非常に細長い国土、その真ん中に約3キロの高さの山脈が海流圏10キロ、空気の動くところを邪魔してそびえ立つ。だからたくさん雨が降ります。で、その雨がですね、山を削ります。山の山地面積が国土の4分の3でございます。そうして削る速さが世界平均の10倍。そうやって削った土砂を海に運ぶ途中で置いていったところが、我々の住んでいる、日常の活動をしている、4分の1の道しかない、そういう場所なんです。ですから、そこにいくら100年対応の堤防を作っても、明日こういう国道を作ってくれた500年に1回の雨が降って洪水が出ないという保証はないわけです。ですから私たち子供の時は、雨、明日は洪水だ、時にはですね、雨が降るとバチャーって喜んだ。なぜなら高等学校へ行く橋のある一箇所、危ないところがありまして、そこが危なくなると当然休校ですよね。あ、
関西の人こそもさあ、その国土は大変に変わりやすいです。これは新潟に流れ込む信濃川の例でございますが、新潟っていうのは皆さんお分かりのように信濃川がもっと苦しさで新しく浅瀬、肩ができる。だから新潟だ、ね、そして新潟のコシヒカリで有名なお米の産地、それを洪水から守りたいというので江戸時代から何とかしようという動きがございました。でそれが実現したのがこの大河津の分水路という、ここにできた水路です。こちらに流れていく水をここで直接見えた、そうこうしたんですね。それで何があった、それから1924年にこのところに大きな防波堤を出しました。それで横に流れていく砂の流れが迂回されました。新潟、これが大河津の分水路が出てますね。本流はこちら側です。それで新潟はですね、もともと三段の大きな砂丘から成り立っておりました。で、その三段の砂丘の前に、これは1930年ですが、特攻所があります。で、30年後にはこのようになくなった。で、三段の砂丘の最後の砂丘が半分なくなってしまったところで、大いに慌てましてですね、こういうように海岸を守り始めた。これだけ変化が早い。さあ、そういうところで我々の視点ではどういうように洪水と付き合った、まあ、とにかく高いところに住みましょうとかですね、いろんなことをやったんです。で一番面白いのはちょっとお分かりにくいと思うんですが、一ノ関市の流れている北上川に千歳橋という橋がかかって、その橋のすぐ下流はですね、実は山が迫っているので、この千歳橋あたりでは洪水の速さがゆっくりして、洪水が出てくると家を橋の近くの大木に弱いと逃げる。で、洪水の引き掛けに戻ってきて、浮いてる家を、その綱をエリアやってきたと、引っ張って元に戻す。こういう、もう、踏みつき方までしてたんですね。で、洪水から逃げるために、平野の真ん中に水山を築いて、一時的にそこへ逃げ込みましょう。で、そういうことを経験した方、おばあさんの話をですね、昭和の20年代後半ぐらいに聞いておりますけれども、とにかくずっとです。この洪水が引いてから元の家に戻るのが、洪水の引き際に戻る。洪水の引き際に戻りました。そして、まだ近くにある洪水の水を使って汚れた家を洗うんだ。まあ、そういうことですね。ですからもうその頃はですね、とにかく自分でやる、これが基本だと。そういうことをできる場所に住む、それが基本だとね。さあ、これはもうちょっと川の流れ、氾濫流の流れも速いところ、その時はちょうど船のへさきが水を切るので、そういう格好にこの水山を使っている場所場所に、その土地の洪水の性質に合わせて家を作って一時しのぐ。そんな危ないところに住まないじゃん。じゃあそこに住むのは必ず理由がある。そこに住むほど身入りがいい。今の日本でも沿岸地帯に工場なり何なりを作る。その方が実はトータルとして身入りがいいから危険な場所に入る。さあ、それでちょっとですね、お金が増えてきたら、じゃあ堤防を作って洪水氾濫を抑えようじゃないかという考えで、それとも昔ですから土で押す、乗り越えられたら全部切れてる。ところがその昔ですね、絶対に切れない土の堤防を作ったところだ。それは怖い氾濫、徳川御三家の御意向を持ってきて、対岸の堤防は300低くしか作らせない、1メーター低いしか作らせないが、先にそこから水が溢れますから、こちらの尾張藩の堤防は絶対に切れない、こういう堤防を作るんですね。それで切れた方は大変ですから、こういう輪中を作って、せめて自分の集落、いや
山の山城こうやったんですね。さあ、それから武田信玄がですね、面白いことがあります。これはあの石を使った天狗を作るとかいろんなことをやったんです。この人はですね、作るだけじゃなくてその後を考える。ちょうどこの堤防の奥のところ、この辺ですか、大岩という岩があります。そこに神社を作る。毎年お祭りをします。お祭りをして堤防の上をおみこしわっしょいさせる。そうするとおみこしわっしょいする道を整備をして、草を刈る、あるいはおみこしに人がいっぱい出て足で踏みかかる。こういうように堤防を作るだけじゃなくて後の管理も考える。これが素晴らしいこと。今ですね、大きな堤防ができている。で、その堤防が役に立つのは早くて50年後、下手すると130年後かもしれません。その間にどちらかというと地盤の柔らかなところにできたあんな大きな堤防をどうやって維持するの。今作ること一生懸命ですが、なぜ維持するということまで考えていないように見えるのは、私はとても不安になりません。さあ、津波に対してはですね、まとにかく高いところに上がりましょうよというのが、大体昔からのやり方でございます。で、これはですね、昔々、縁の行者がありまして、そこに、そこでいろんな術を見せ、魅了された人々にですね、お前たちはあの高いところに上がんなさいという話をしたというのが、ここに伝説として残っています。山の内というところですが、これは今回の津波でわずかに水が来ましたけど、全く被害がなかった。というか、高いところに上がった。これが基本でございます。しかし、高いところに上がって本当にそれを維持できるか、これが問題です。これは1771年の八重山の津波でございますが、そこでもうとにかくですね、一番高いところでは80メーター以上にも水が上がったという。で、それみんな上がりましょうって上がった。上がって3年でもうこんなところに住めないよ、みんなで票を入れまして、23対567という大差で、やっぱり下に戻っちゃおうよって戻って、問題がある。いろんな理由がございますが、とにかく生活に不便。これがもう最大の原因でございますね。さあ、それから何かあったら高いところに逃げましょうよというのが今の基本でございますが、これは千葉県の鴨川でございますけれども、昔の津波で比叡神社のところに逃げる。そして、そこのところをきちんといつもお祭りのために確保して、でその次の津波の時に逃げ上がって助かった。静岡県に行きますと、命山という名前の高いところがあります。これはあの津波じゃなくて高潮らしいんですけどね、とにかく高い場所です。で、今はですね、どこでも近くに高台のないところでは船の川を作ります。で、ここに逃げなさい。で、その時に一つ見逃している問題がございます。それは、先ほど言いましたように、我々は自然のことはまだ10秒審査でしかない。だから、ここへ逃げなさいと言って、これより高い津波だったらどうしよう。この避難タワーより高いところに行けない。それでいて命を守るために必要なことは、これでございます。救命胴衣を着用する。ガス式のはダメです。あれはちょっとやるのが少し分解されているために、救命道具をつけていた人で、津波に触られて亡くなった方は未だに一人もおりません。みんな助かった。何か浮力の助けになるものがあれば、2004年のインドネシアの津波にあるところで、女の子がお母さんと水汲みに津波に遭いました。お母さんが亡くなりました。娘さんが助かりました。なぜか空のポリタンクを持たされた。その浮力のおかげで助かった、ね、ですから、とにかく浮力のあるものを身につける。これが必要です。さあ、力
近くこの100年の間で非常に多かったのは明治の三陸大津波。これ見てください。地震が弱いんです。この沿岸で一番重い政治的震度2なんです。震度2というのはどんなものかというと、今ここで震度2を感じたとき、民間の方はですね、あ、地震じゃないかなと、そうじゃないか、あれ揺れてるように思うけど、ひょっとすると昨夜の二日酔いのおかげだなと思う、そんな感じに揺れてる。で、これは旧暦の5月ですが、看護の節句の夜7時半過ぎぐらいに来襲でした。で、その時ですね、昔の経験した人の方が死んじゃったんです。で、ちょうどその時はですね、日清戦争のお祝いがございまして、あっちこっちでボンボン花火を打ち上げて、津波君が来た時に岩に当たってドーンという大きな音を立てる時もございますけれども、その時にその花火の間違いました。で、50年前の津波を経験した方がですね、そこの副長さんかなんかをやっておられた方が、津波だそうですよ、逃げましょうよと奥さんに言われた。あ、お言いなさい、津波というものは地震があってから来るもの、まあまあ落ち着きなさいと言って落ち着いたと聞いて、一家命を落とした。津波はみんな一つ一つ違います。だからその時どうしたかというと、旧暦5月5日、6月の15日が津波が出ました。で、その時がですね、日清戦争の戦没者の10倍に近い犠牲者がここで出た。で、もう11日後、ちょうど板垣内助が内務大臣ですから、地震が発生した時には、実は大阪で仕事をしております。それから取って返しまして、開通したばかりの東北本線で盛岡に入って、盛岡から居酒屋峠というのを5人引きの人力車で乗り越えて現地に入ったのは11日後。これでもですね、当時の新聞には政府関係者の現地入りが遅いと書かれて、今回の津波でこれほど早く現地に入った政府関係者が何人いました。そして7月10日にはどの金を使って救済しよう。もう翌年の7月にはですね、もう家はもう完成にほぼ近い。職業の漁船ももうこんなにそう。昔はこんなに早い。一つの原因はですね、やっぱりライフラインの整備ね。今だと水道、それから下水道が完備しないととても住めないってなかなか言ってない。昔は高い移る場所で井戸を掘って水が出れば、あ、いいじゃん、もうすぐ移れる、ね、これはかなり決定的な違いになっている。で、一番高いところではこちら側から来たのとこちらから来たのがここであった。だから水は峠というんだという説がしかし。別の説は、一箇所にここに落ちたのが、実はここでだけ水にあって、お互いに分かれている。その元だから、水は峠だという説があるんですけどね。とにかく、両方であったんですね。で、この時初めて、いろんな写真が撮られました。で、この時見てください。釜石なんか、6500人中4000人が亡くなった。で、その死体にかぶせる20を調達するのに、大変苦労したという話が。で、その時やっぱりですね、高いところに上がりましょうよ、上がったんですが、その時は大体、国や県の補助はほとんどありません。皆さん自分で上がるか、あるいはその土地の名簿家と言われる方がお金を出して修復して上がる。しかし10年も経つとどんどんやっぱり沖縄の霊と同じように下へ降りてくる。で、その当時はですね、結局職業を行う場所の浜まで徒歩で上り下りする。で、その頃高さで15メーター以上、距離にして400メーター以上離れるとどうしても元に戻ってしまうという
から37年の、ね、今度は1933年の昭和の35年、そして震度5強ぐらいの、しかも前は丹後の砂丘陸ではございますが、丹後です。今度は山岳の奥比奈山、前は夜でしたが、今度は早朝というように自然はバランスをとっていくことができます。で、その時にですね、まあ、とにかく自分勝手の言い伝えを信じて逃げなくてダメだという方が多い。最後を見てください。津波が来るとしきりに言われ続け、地震ごとに警戒したが空振りだった。今回もそうだろう。今度の津波でも避難しなかった方、なぜ避難しなかったかと聞きましたら、6割近くが地震があって津波があって何回も言われたけども来なかったから今度も逃げなかった。そういうように、そういうような勉強をしてしまう、ね、これが怖い。で、その津波をまず3月3日に津波が発生します。3月8日にはですね、もうこの津波発生と同時に地元の出身の大工者はすぐ現地に入ります。そしてその人たちを中心にまだ1週間も経たないうちに復旧復興を出します。で、もう4月11日には宮城県はここは住宅を作ってはいけないところ、そういうのをじゃじゃ決めました。で、国の機関の震災予防評議会はですね、3ヶ月後ぐらいにどういうように津波に対して処理するかという注意書を作り上げて、そして6月30日には、もう宮城県なんです。ここには家を建っちゃいかんというような基礎をきちんと作って、そしてどんどん住宅資金を融通し始めました。で、もう8月、半年以も経たないうちに、岩手県あたりは宅地をもう作り始めまして、で、1年後にはね、もう、という宅地がほとんど完成し、こんな話でいたわけですね。さあ、その時に初めてですね、放置移転以外にもこんな方法があるんじゃないかというようなのが、提案をされています。総合的津波対策と言いますけれども、その中で今あるような海岸の堤防、これを作ろうという話もありまして、それがですね、この太郎にもできました。これはこのまま国際会議に持っていって、これ何とも聞いたらですね、雪の降った非常に幸せなクリスマスの朝だ。こういう答えが戻ってきそうで、恐ろしくなって思っていたなという話が写真で、白く見えるのは、津波の後、前はこんなにあったんですね。で、これは厚さ 1.5 メーターの海から持ち込んだ砂でございます。で、それを昭和8年の津波で、11年にはここにこんな堤防を作って、後ろに家を復活いたしました。ところがですね、その当時は実はこの堤防を作るというのはものすごくお金のかかる。だから山を切り開いて放置移転した方が安かったね。で、その時に宮城県がここには住宅を作ってはいけない場所というのを指定したと申し上げましたが、それを決めました県の県令です。で、大変厳しいんですが、ここにですね、この条例に反して住み込んだ者は罰金か拘留に処すという罰則までついている。しかし、これはですね、実は帝国憲法でも、今の日本国憲法でも違憲でございます。昔の憲法ならば第22条、今のは第22条の第1項、ここにですね、公共の福祉に反しない限り、
台風は何年に1回の台風であるというような、そういう計算が初めてですね。
参加された。 でこの1953年この年はですね、九州昭和28年九州地方では28年祭28歳といって非常に名高い法事で、この筑後川の堤防ずたずたに広がしてある一箇所なんか3キロの長さにわたる堤防が全くなくなります。この時の九州地方建設局の局長が伊藤さんという方でしたが、この方はさすがに国会に呼ばれまして委員会で絞り上げられ九州第一の筑後川が何たらさ、伊藤さんが一言で全て終わる。戦後少ない国の中でどこにも不公平にならないように公平に手当てをしたんだから、切れる時はみんな使ってくれるんだ。それは当たり前の話で、つまり金がなかったんです。私はこの時、この年に大学に入りました。入った夏休みに阿蘇山に新しい亀裂ガリというのがいっぱい出て、その砂がですね、下流の久留米が久留米の雪で腰あたりまで埋まった。今はボランティアがいます。その頃は学徒援護隊というのが行きまして、その砂をみんなスコップとモッコで吸い出して、そういうことをやって、ね、その時にやっぱり13号台風が起こって、下湾あたりがやられました。で、この時はっきり分かったのは、堤防の表だけコンクリート固めてるので、現場も裏もきちんとやってない。そういう三面張りでないとダメだということは分かったんですが、復旧にあたって三面張りをしたのはほんのわずか、つまりやっぱり金がなかった。で、これが私の卒業した1957年、この諫早大戦が望む今ですね、線状降水帯が何なんだといって日雨量が300ミリすごいなと言ってます。この時、諫早はその4倍、24時間で、24時間で1100人。まあ、ものすごいもんでしたよ。で、その翌年、神奈川台風。神奈川台風に初めてですね、河川技術者が飛行機に乗せてもらって、地上から流れました。その第一声が、川は自分の流れたいように流れて、人間の作った堤防とか水門とかそんなもの全く無視して流れる。だから堤防を作るときには川の流れ帯様に沿って堤防を作れるんですね。今それを一生懸命、数値計算がほら大型実験だって言ってどういう堤防の格好がいいかを試してます。江戸時代にそれをやった人がいる。野中健さん、この方には長々前説洪水の時に長い縄を流させて、その流れの形を見ながら野中健さんが馬を、その蹄の跡の通りに河川の堤防を作りました。まあ、この人は本当に自然を見るというの名人でしたね。さて、まあ、そんなことがありまして、いよいよ1960年に近づくんですけども、その13号台風とかですね、そういうのを受けまして、海岸をどうするかという海岸法ができた。で、そのためには、いろんな施設を作らにいかんだろうというのが1958年、その翌年に伊勢湾台風、そのまた翌年に市立が磨く、こういうことで。で、その前に先ほど自衛台風対策で少し地域を囲む前に、近代の和順みたいなのをどうやるかという提案があったんですが、それができた格好で、そこへダイニングルートが来たら、こういうふうにかなり働いて、構造物いいじゃんという雰囲気が出始めたんですね。で、1960年が、先ほどから何度も申し上げているんですね、非常に大きな境目に、それはですね、我々の方から言いますと、まず、所得が最初にお見せしたようにどーんと伸びた、使えるお金が増えます。それからですね、
が石油になります。ですから石油があれば大きな機械を動かすのが非常に楽になります。私が勤め始めた1957年現場にある大きな機械場、浚渫船あるいはトロ、この2つであります。さあそれからですね、もう土、石という自然材料からコンクリート、鉄というものがある。これが1960年で時代を分ける大きな変革が起きたという原因です。見てください。1960年、高いし、電動の普及率がこんなに伸びました。その前どうだったかというと、例えば私なんかですね、中学高校の頃なんか、年に1回、井戸に入って、井戸の壁についた苔をきれいに洗うんですよ。三角ですよ、真夏の盛りやるの。だけど、それをやらないと、次の1年間、きれいな水は安心して飲めない。水が飲めないのは、自分の責任なの。しかし、今、黄色い水が出ておられた。水道局に電話をかけて、おい、水が汚いと何とかしてくれ、平気だろうって、どんなで思われましょう。それで、そこまでよかった。ところがですね、そういうことと一緒に防災のことは、防災の専門家がいる。だって防災課ってのがあるから、あそこの連中にやってもらえる。そうやって地元のそれまでの災害に対する知恵がどんどん高くなってくるんですね。さあ、防災は本当に渡りました。見てください。1960年より前は自然災害による死者がこの辺で一生懸命動物を作ったりしたものですから30年間の隙間がある。だから阪神・淡路大震災が起きた時の時の市長は何て言うんですか。こんなことは生まれて初めてだから初動が起きるあり得るかもしれません。どうせだろう、雨が降ったら被害、地震があったら何か起こるという心構えが全く失われている、ね、だところが、昔のことを知っている人は簡単にはいません。これは宮城県の松島のすぐ北側にある信濃沼という場所です。元禄の頃に干拓しようとして失敗しました。それが昭和になって完成した。その昭和になって完成したところが1986年、大洪水に見舞われた。で、ここへ1週間後に行きまして、周りみんなものすごく、人が一回だけ、1週間後に元の生活に戻っているところがあります。さすがこれは地元の人で、ここは白井沼だということを知っとったんだ。言って聞きました。よ、昭和25年、1950年によそから来た。周りを見たら堤防がやけに、これは何かあるのと思って一回を石をかけて、ちゃんとプラには船を36年後に参ってきましたが、昔の人は堤防が高いのすると身構え、今の人は堤防が高くないと安心させてできない。この違いはどうなのか。さあという開発をすると人間が民意が良くなると、どんどんそこへ出てくる。そこへ伊勢湾台風は1959年に入ります。で、その時の死者が5000人を超える、こういうような、ね、被害額も大変な額になります。見てください。昔はこういう堤防があったところが、全く川が自分の流れたようになられた。その状況。で、その当時、水がつかりましたですね。木材もどんどん流れて、悪さをしました。で、こういうところが、その頃、水が溜まって、入ってきた。で、よく見てると、なんだ、昔、どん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 干拓をして、海へ乗り出していった。そこは全部、やられただけ。自然に帰っただけではない。で、名古屋市は、場所を指定して、ここは木造を買うというのを聞きました。で、そういうのに従いまして、この建物は1階は
す前、2回目、これはあるところ以上に必ず逃げ込める場所を作る。こうやったんですね。が、今回の津波のところに、こんな施設があります。これは、宇田川町の障害教育センターが、何かの間違いだったらしいんです。本来なら地下に作るはずのボイラー室は5階、最上階の5階に作られた。そこは窓がありませんでした。そこへ逃げ込んだ人たちが28人です。ですから、津波に強い部屋を1部屋、窓のない部屋、そういうものを作っておくと非常に役に立つ。だけど、ここで心配がある。その部屋が30年間、本当に人間が入り込まないで空いてるだろう。今、雑居ビルも火事があった。せっかくの避難階段が使えない。物置になる。使えない。というようなことがございます。ですから、作るということと、そこを管理するということ。この2つが揃わない限り、どんな施設も命を救うことにはつながりません。さあ、その翌年、事実がある。そうしてですね、この時、まあ、死者の数は非常に少なかったんですけども、地震という前触れがなかったためにですね、なかなか逃げ遅れてしまう。出てきたのが津波の方があって、ホームラン、津波の方があって、ね、津波水も非常に大きなものが来ているんですね。で、出来上がった直後に、昭和43年、1968年の十勝沖地震津波が来まして、完全に役に立ちました。だから津波防波堤もなければこの高さになったものはこれだけ。しかし、周期の短いものに対してはあってもなくても同じだった。こういう結果ですね。しかしこれで、みんな、構造物さえ作ればいいんだという考えがあれから一気に流行ったんですが、これは構造物ができたおかげで災害が大きくなる例もあるんだということをお気に留めていただきたい。小樽港がですね、この3つの北、それから中央、南の3つの防波堤を作りまして、これだけの大きな水面を確保した。こういう津波が来たらどうなる？なんとですね、この外で大きいのが2メーターなのに、中では4.2メーターです。から、もし小樽に皆さん行かれていて地震があったらですね、この辺り、裕次郎記念館、ね、石原裕次郎記念館、あの近くは一番危険になるところですから、行っちゃダメです。で、防波堤があって津波の入るのを止めます。入りにくい。逆に入った津波も逃げにくい。だから津波が一つだけならいいんです。2波、3波、4波だけど、あのブランコをちょっと押して、ちょっと押して、ちょっと押して、このタイミングが揃うとどんどん大きくなるのと同じメカニズムで、ここでは中の方が高い。こんなこともあります。構造物を作ったら大丈夫というわけにはいかない。注意が必要ですね。で、津波対策をちょっと振り返りますと、最初はとにかく高いところにある。で、1933年には国が一生懸命工事移転を進めて、それで防潮堤を作りました。それから、地理津波の後は、実はこの地理津波の後の緊急対策事業では、津波対策は、構造物を新設または改造することと書いてある。それ以外の考えは全く書いていません。せっかく昭和の津波の後に総合的対策というようなものがですね、多少出てきたのに、ここでは構造物一歩になっているんですね。これが1993年の日本南西沖地震の後で、やっぱり総合的対策に戻りましょう。どうしたね。から、まあ、ハザードマップも入れましょう。こうやって進んでまいります。これが、まあ、昭和の津波の後の総合的津波対策を
取り込んだ、まあ、ここに今村明次という非常に有名な生命学者があるんです。で、1980年代初めに実は遠征潮の河川力と水産庁がやっぱり総合的にやりましょうというので施設とそれから地域計画と防災体制3本柱でやりましょうこういうことです。で、奥尻の津波の後に今度はそういう衛生省とか水産庁以外にいろいろソフト対策にも関係する省庁が集まりました。やっぱり施設とシステムと地域計画、これを3本立てで対処、そして対象とする津波は過去最大の津波、それからもう一つは最近の地震学で予想される最大地震、それによって起こる津波、その両方を考えて大きい方を相手にしましょう。これは1997年です。でその後2002年にはその考え方を引き継ぎまして原子力発電所の津波の評価もいたしましょう。そしてですね、ここではもう一つパラメータスタディを入れました。ですから過去の津波、それから最近の地震学で想定される最大地震の津波、大きい方を選んで、その大きい方に対してパラメータスタディ、これはどういうことかと言いますと、断層の大きさ、断層の傾き、いろいろそういうパラメータをちょこちょこ 5% くらい変えてやりますと、出てくる津波が毎年非常に大きくなるというのが一番激しい時なんです。そのままでやった津波じゃなくて、パラメータスタディの津波が2倍くらいになるというケースがあるんです。そういうものを相手して津波対策をやりましょう。ところが2006年の中央防災会議では、今までの一番多かったものに対して対策をやりましょう、そういうことにしてしまいました。だから30個起きたこの3つ、これはどういうところかというと、こういうところに発生した過去の大きな地震、これは言ってきた。だから最近の地震学で想定される最大地震、その頃はですね、地震地帯構造群というので、三陸沖は3つの独立したプレートになっている。ですから、しかもこの辺だったら、こういうプレートが独立して動いたらどうなるかというのを試さなきゃいけなかったのが、この中央防災会議がそれはしっかりあった。しかし、この地震地帯構造を言っておきますが、これはまだ重病診察の結果でしかない。なぜなら、独立じゃなく実際に3つ連動したんですね。さあ、皆さん、稲村の日の話は、もう津波防災教育が嫌となるほど聞かされているのではないかと。で、その稲村の日、それに伴う併合ですね、これのお話をちょっと、これは、浜口五郎が1954年の津波の後、4年間かけてこういう計画を作りました。で、作ってご覧ください、働いたのは90年後、津波対策の構造物、こんなに作ってから働くまで100年近くかかる。だからそれをきちんと維持しないと本当に意味がない。で、これはその当時の黒川町のホームページが撮ったんですが、ここにですね、赤いバッテンが書いてある。これが実際に稲村の日に書かれている。ちょっと不思議でしょ。稲村の日のお話だったら、自分のところの稲村の日を見上げて逃げてこいよというので、一箇所に考えてあげてば、ところは実際に来ないで。これ一体何だろうと、稲村の日のお話は、かなり実は異なった。実際に逃げ込んだのは、この、そこへ行くための道しるべに火をたく、これが本当で、その頃の町役場ここにある。で、その町役場のホームページにこの
とこんな写真だと、これなんだろうな、どうもこの辺を埋め立てたらしいな、こういうこと。さて、昭和の津波、1933年の直後に今村明君がこの現地を建てました。ところが、なんと驚いたことに、ゴルゴさんの堤防が2箇所に当たって切られて、1箇所にはゲートがついていた。海から押せば開くようなんです。一方にはゲートも何にもなく。で、そのゲートも何にもない道はどうしたかと。浜口五郎さんの記念式典をやるのに集まってくる人たちが通りやすいように開けました。それが浜口五郎がさすがのことですね。それで合わせて両方に海から押してしまうゲートをつけさせて、その13年後、昭和南海津波が来て、おかげで村は全部で安心したっていう、まあ、とにかく安政南海津波の後で50回忌の時に津波祭りをやって、毎年浜口五郎さんをして神は健康の手当てをする。それから2003年から宮村の暇の時までやって、昔はちゃんと供養しましょう、こうやったくせにですね、まあ、例えば世界津波の日の制定までこぎつけた。なんとここを1993年代から埋め立てて、町役はわざわざ危険な方に乗る。確かにここに堤防はあります。しかしそれを今度の予想では取り替える重要施設、一番重要施設、一番先にやられる。人間はこういうように変わった。今、それを伝えようとしている学校の防災教育の人は一番困っている。子供たちに実感させるのは難しい。そして何と言っても、もう景色がどんどん変わっているから、なおさらわからない。とにかく人間は忘れやすいです。とにかく、7、8年目ぐらいまでは、あの災害ないようにしてくれ。これが一番。10年に出すとですね、そろそろ現地です。2010年にしてもらう。15年に出すと、せっかく自分で被災したのに、その経験が将来への備えにつながらない。で30年に出すと、これは面白い本がある。お、年は30年ごとに落ちる。いろんなノウハウが伝わらなくなる。それから仏教の方では33回とか弔いやり聞きましたら、もう30年以上経っていると、亡くなられた方を直接知っておられる方がいなくなる。だから誰でもいい。やめても、こんなに忘れられても困るなぁと言うんですが、6年で忘れないと、下手をすると心に傷がない。忘れてもいけないし、忘れなくてもなんとかっていう、実にうまくいってるのが昨年度の伊勢湾地震です。これはですね、木造だから柱が腐るからということが言われますが、開けてみると全然いたんです。で、問題はですね、神様に捧げた。これは一旦捧げると神様のものです。作り直すときに人間が手を触れることは許されます。ところが20年目だったんですね。前に作られた方が保存の壊した、こうしたんだ、こうしたんだというノウハウを伝えるさあ、それと同じようにこの移ろいやすい人間にどういうように伝えていくか。これは有川さんが始められたこのプロジェクトの私は一番の中心になる課題だと。いろんなものを作ってもいい。作った人はいいかもしれない。伝わらなくては関係ないんだと。そこの方法を考えてください。心からお願いして、お話をしてください。どうも。